今日もハムに会いに来てくれてありがとうございます。ご主人様。で、この間さ、リモートでロボットを操れると、なんか、引きこもりの人とか、あとは寝たきりの人とかね、新症者の人とかね、また普通に、考えとかはしっかりしてる高齢の人でね、体がちょっと弱ってるとかね、体力がないおじいちゃんおばあちゃんとかでも、仕事をする喜びみたいな。まあ、仕事をする喜びっていうとね、語弊というか、一部の人は、なんか、納得しないかもしれないけど、なんか、労働の喜びみたいなのがあるんですよ。この間も言ったんですけど、何かをすると、人のためになって人に喜ばれて、人に感謝されたい欲とかって、一種の承認欲求と一緒ですよね。あなたが作ってくれたこれはとても便利だわ。とかさすがなんとかさんが作ったものは素敵ね、みたいな。で、そういう欲求みたいなのが満たされているっていうのは、まあ幸せなことなのかなっていうね。で、よくね、都市伝説とかで、あとなんか YouTube の動画でも、なんか話題になってる内閣府のホームページに出てる、そのムーンショット計画っていうのがあるんですよ。で、それを人がそのバーチャルの世界で、なんかアバターになっていろんなことをやるみたいな、なんかそんなようなことがあったりするんですけど、実際は多分、なんかゲームの、人類をゲームみたいなバーチャルな世界に持っていこうっていう考え方じゃなくて、その仕事とか経済の効率化っていうのを考えたときに、例えば会議をしましょうって言ったときに、そのフェイストゥーフェイス、対面この間さ、英語とか使うべきじゃないよねっていう動画をこの間上げたかったのに、ちょっと気をつけてるんですけど対面でお話をした方が円滑にその会議が進みますみたいな時に、リモートでとか、あとはやっぱり人ってリアルな世界に近ければ近いほどストレスがないんですよね。なので、なんかそういうところで、なんか、そのムーンショット計画って考えられてるって思うんですよね。で、あと、結構ね、今、案としてはすごく大きい流れになっているっていうことの一つに、自動運転っていうのがあって、なんかレベルがいくつかあるらしいんですけど、ほとんど、運転手さんがいなくても、車が、勝手に運転して、人を運んでくれるってことがもうできるようになってるんですけど、まあもちろんいろいろ難しい問題があるんですよ。で、一番の問題って、それで事故を起こした時に誰が責任を取るのかっていう部分が、議論されてるみたいなんですけど、で、今タクシーの運転手さんがいて、タクシーを運営する会社があるじゃないですか。でも、タクシーの運転手さんが人を引けば、多分業務上過失致死とかになるんですよね。で、なんかそういう法整備できてるんですけど、ロボットの場合だと、運転手さん
がいないから、じゃあ会社の責任なのってなると、会社とすると、防ぎようがないじゃないですか。結局、そこの会社が人工知能を開発したわけじゃないから、そうすると開発したところってなると、もちろんそうなるんですけど、で、お金の計算でいけばですよ、その AI が、もしくはそのロボットカーのその仕組みね、センサーとかね、どちらかが誤作動をして、誰かをその引き殺してしまった場合で、賠償をどうするかって話なんですけど、AI を使わせることで、その AI を作った会社って、莫大な利益を得られるんですけども、で、そこで得た利益の中で、何%が、その、死亡事故が何%くらい起きて、いくらぐらいそのために賠償の金額を出すの、賠償するのかっていう計算もしたときに、しっかり黒字になるとすると、それは成り立つことは成り立つんですよね。ただ倫理的にどうなのってやっぱ話にもあって、でも一方でね、今ってタクシーの運転手さんとかもそうなんですけど、結構高齢の人だったりとか、あとその賃金的には決して高くない。で、労働条件もどちらかというと過酷な状況の中で、お仕事してる人もいて、で、そういう人たちが運転するよりも、誤作動は機械なので少ないんですよね。本当なら。っていうのを考えたときに、自動運転っていうのはあった方がいいと思うんですけど、でも、その世の中の変化って、大きい変化をしようとすると、大きな問題が起きるんですよ。変化って、どんな場合においても、ほぼ例外なく、少しずつ変化させていくっていうことを本来しないと、高い確率で、大きな問題が併発するみたいなことがあるんですけど、でね、そこでね、さっきのお話なんですけど、人間がリモートで車を運転した場合って、今の運転手さんの考え方と一緒になるじゃないですか。ただ車の中にいるか、車の外にいるかになりますよね。で、リモートになった時に、じゃあ今度は回線の問題がどうかっていうのもあるんですけど、回線ってインターフェースなんで、例えばアクセルを踏んだ時に、踏んだ通りに車が動かないっていうのと同じ理屈なんですよね。そのアクセルを踏んだら確実に踏んだなりに車が動いて、ブレーキを踏んだら踏んだなりに車が止まるっていうね。で、そこはメーカーの責任になるので、っていう風にしっかりやれば、まずリモートで人が運転できるようになるので、そうするとタクシーの場合だと、信号の待ち時間があったり、お客さんを待つための待機時間があったりとか、ロスがいっぱい出るんですけど、リモートだと、チャンネルを切り替えて、例えば、4台ぐらいの運転、タクシーを1人の運転手さんが賄って、で、例えば比較的自動化が簡単な高速道路に乗ってるときは自動運転に切り替えてみたいな、効率化だったりとかね。あと4台の車が
A 地点、B 地点、C 地点にいて、お客さん待ってますって言ってる時に、誰かがじゃあ C 地点のところで乗りましたって言って、そしたら C 地点で運転開始したら、A、B、D 地点にいる車は、なんか、待ち状態とかにするとかして、で、効率化ができたりはするんで、なんかそういったような意味では、てかそっちになんか、そのさっき言った文書と設計画とかって、なんか、使っていくんじゃないのかなっては思うんですけどね。とてもいいことだと思いますよね。あと工事現場もそうですよね。ユンボとか使うのに、夏の炎天下の中で熱中症と戦いながらね、オペレーションするよりはね、建物の中から遠隔でやるとかね。でセンサーいっぱいつけておいて、障害物に当たろうとすると機械的にも止めるとか。なんかそういう風にしていくといいのかなと思います。はい。BGM はゾエさんのときめきトワイライトという曲です。詳しくは動画の概要欄をご覧になってくださいね。チャンネル登録してね。高評価ボタンも押してね。通知ボタンも押してね。アムのおへそも押してね。ここだよ。ここ。ということで、チャンネル登録ボタン、高評価ボタン、通知ボタン、そして、アムのおへそも押してね。じゃあ、またね。バイバイ。